リリー一生許さんげんよ。ファミネーター嫌いねんてって言っとったいねん。チャームポイントのふわふわ全部なくなってしまったらどうするんて。もう少しでスフィンクスになってしまうとこやったし。カリカマ1本や2本じゃ許せんげん。許してほしいねんたら、カリカマ工場でも持ってきて。この画面に映っている、すごくすごく可愛い猫ちゃんと、この下で寝そべっているこの猫ちゃんは、同じ猫です。今日は、この、ふわふわちゃんを、ファーミネーターかけちゃおうかなって。多分ね、あったかくなってきたからね、めっちゃ毛抜けると思うのよ。みんなこれが、ビフォーです。見といてください。すごいかわいい、このリリ。うちもかわいいよ。うちもかわいいよ。くそ。もうちょっとリリの眠りが深くなったら作業を開始したいと思います。ブラシ嫌がってすっごい逃げ回るんよ。もう最初はね、こうやって黒状マッサージで警戒心を解くことが大事ですね。何もしないよ。何もしない、何もしない。今から何もしないよ。ただマッサージしてあげとるだけ。置いとくだけ。これは置いとくだけよ。うん、大丈夫大丈夫。ちょ、これ置いてあるだけ。これは危ないからここに置いてあるだけ。大丈夫だよ。ほら、手万歳して。はーい。あ、バレた。すっごいいいこと考えた。リリーを他のものに夢中にさせればいいんだ。見て、今リリーはあれに夢中です。いつもだったらちょっとしかあげないんだけど、いつもよりちょっとだけ多く。で、あなたこれ食べてるじゃん。あなたこれ食べてるから。うわ、作戦成功よ。もうすっと終わらせるね。すっと。カニカマ食べたいね、リリちゃん。カニカマって美味しいんだね。あ、もうなくなっちゃった。ちょっと待って、ここに置くじゃん。ゆっくり味わって食べてよ。はい、いいよ、じいちゃん。あ、なあ、もうみんな見て、このボサボサの子。どこにこんなボサボサの子いる？もうファミネーターがいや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 って
ちゃん。本日の成果を発表します。はい、どん。これね、重量がなかなかあるのよ。まあリリー1匹分にはなんないかな。リリー半匹分って感じ。もうリーちゃん、あなた、ファミネーターが嫌なだけかな。ちょっと整えないと、あなたボサボサのまんま嫌でしょ。ちょっと、もう勘弁してくれって。でもすごく可愛くなった。はい、でも本当は嫌だけど、リリーすごくお利口な猫ちゃんだから我慢できてんだよね。されるのが一番いいって。リリー